それではただいまより税理士、税理士科目たくさんありますけどね、会計科目簿記論財務諸表論のうちのこれから財務諸表論のガイダンス、を始めさせていただきます。財務諸表論担当の並木です。よろしくお願いいたします。会計科目2科目はですね、もうパンフレットざっと見で、知ってると思いますが、これは税理士になるにあたってはね、必須の2科目ということですね。これに受からないと、税理士の資格は取得できないと、そういう科目の中の1科目が財務諸表論。平均するとですね、ちょっとガイダンスなんでね、正直に言いますと、私長い間今税理士の講師の中のね、会計科目担当で、私と富田先生で、私は長い間自分で作った講座ですけどね、母材横断クラス、私ちょっと忙しくもいろいろなっちゃったので、富田先生が今やっております。ですから母材横断クラスというの、母材横断クラスの解説はないんですけどね、自分で実を言うと上級生対象にして作った、クラスなんですけどね、今入門生もできるようにという形でカリキュラムとかテキスト変えてね、作っております。時間があればね、母材横断クラスも、いいかと思いますけど、それなりに負担が重いんでね、それはそちらの方のガイダンスを聞いていただくということですね。で、私はその会計科目簿記論と財務諸表論の一つ、財務諸表論ということで、で、長い間税理士、会計士、日商検定というね、受験対策やっております。したがっていろいろな情報が頭の中にあるんですけどね、で、簿記論と財表に絞って一つ言いますとね、財務諸表論の合格率の方が、過去の合格率の平均を取るとね、初めて 20% 超えたのも財務諸表論だし、合格率がすごいですよね。10人に2人受かるんですから、まあ、そんな形でですね、100人いれば20人ですよ。そんな形で高合格率が時々出るのは財務諸表論ということですね。ですから、もし簿記論と財務諸表論迷っていたら、私だったら財務諸表論の今結果論ですけどね、全部の科目終わっちゃった後ね、私が選択するわけじゃありませんけどね、私は簿記論と財務諸表論たまたまね、古い昔は一緒に受けるのが合理的だったので、必然的にね、片方の科目を独学してね、母材同時に受けましたけれども、今だったら迷ったら財務諸表論の方がいいのかなと、でも計算好きな人は簿記論かなってね、いうことになりますけどね。だ、今ガイダンスは財務諸表論なので、まあ、合格率の高さでいうと財務諸表論ですけれども、私担当するからといって財務諸表論受けろとは言ってませんからね。なぜかというと、何人受けようと私は抗議するのは全く同じということでね、したがって情報は過去のね、情報は情報としてガイダンスを通じて伝えているということですね。パンフレットに書いてないことも含んでてですね。で、財務諸表論のレックの財務諸表論の中身の本題に入りたいと思いますけどね、財務諸表論の講義はですね、全体の講義で言いますと、月を目安にするといつ受けるかによって人によって異なってきますけどね、4月今2023年向けということになりますから、その2023年の4月ぐらいまでで、講義回数が52回、そのうち共通論点というのがありましてね、20回ぐらいですか、
簿記論と財務諸表論で計算で共通するところは、富田先生の方が、共通論点として講義をして、財務諸表論固有の論点という形で理論も含めて私の方が対応するということですね。だから私の講義回数の方がぐっと少なくなるということですね。そんな形でレックの財務諸表論の、講義の構成が、講義の構成がされております。これはいちいちパンフレット開くのも面倒なので、パンフレットにそのように書いてありますので、もし今言ったことがですね、もうちょっと知りたいという場合には、ちょうど13ページですかね、財務諸表論、私の顔が写ってる、これ今の顔とだいぶ前に撮った記憶がありますけどね、まあいいじゃないですかということで、そんな形の説明が財務諸表論あります。あと最初に言っておかなきゃいけなかったんですけど、この財務諸表論のガイダンスね、今収録途中で、財務諸表論自体レックね、パーフェクト講座というのがあります。さっき母財横断の話しちゃいましたけどね、財務諸表論だけで言うとパーフェクト講座っていうのはかっこいいですね。パーフェクトってね、完全な講座ですね、受かるための、それからもう一つね、ちょっと残念ながら12月に合格発表があって、あと2点足らなかった、でも不合格は不合格になっちゃうんでね、不合格だった人のための上級講座というのがあります。でこのガイダンスはですね、上級講座とパーフェクト講座、初めて税理試験に挑戦する人の講座と、経験者のための上級講座、両方を兼ねておりますので、早回ししてですね、上級講座聞きたかったんだよっていう人はね、今私が言っている話を聞いた途端に早回しをして、上級講座の説明のところに移っちゃっても構いませんので、で逆にパーフェクト講座の人は上級講座の話なんか聞きたくないわいっていう人は、そこまで終わったらおしまいでよろしいかと思います。まあ、そんな形で元に戻って、まずパーフェクト講座の方の説明をいたします。先ほど言った52回ということですね。でその後直前期はですね、ここで今の説明が必要だったんですけどね、直前期は講義6回、当連は公開模試入れて10回、これはですねパーフェクト講座、経験者の上級講座、共通講座ということになります。まあ、これになるとレベルがほぼ同じになっているであろうということでですね、重複した52回までに重複した内容を、重要論点が毎年違いますから、重複した内容をウェイトを変えながら講義していくということですね。テキストの中でも当連の中でもということですね。そんな形で1年間を過ごしていく、まあ、講義をしていく講座であるということですね。私もですね、財務諸表論の講座を担当する限り、自分で今でも書籍、簿記論の方と財表の方両方書いてますけど、今締め切りが間近に迫っているのが簿記論の方ですけどね、書籍を、本を書くっていうことはさまざまな情報を集めます。学会の情報だったりね、いろんな人と話す情報だったり、また会計基準の方のさまざまないろんな人の意見を聞いたりとかですね、他の人が書いた本の参考にするとか、そういったことで、入ってきた情報は、惜しげもなく講義の中で伝えていきたいと思います。特に財務諸表論は理論が入ってきますので、理論の情報というのはね、先取りして、それが山としてですね、話題性のあるものは山として出題される可能性があるということで、情報を提供しながらやっていきたいと思います。では、全体の講義の内容をね、
チョークしますが、4月ぐらいまでが52回、当連8回で、5月以降は直前期と言われる期間が当連、講義6回、当連公開模試含めて10回ということですね。では、中身の講義の方針に関して私が講義をするんですから、私の講義方針をお話をパーフェクト講座についてしたいと思います。これは講義の1回目にも話すことなんですけどね、ですからもし申し込まれた方は1回目同じことを聞くことになります。これは私が自分でさまざまな試験に挑戦しまして、もちろん税理士会計士も含めてですけどね、自分で感じたことを講義の中に織り込んで、また受験生に伝えようと思っていることですね。講義回数が、私が全部52回やるわけではないにしても、講義回数は、直前期に至るまで52回あります。ですからまず52回までの私の講義方針をお話しさせていただきますと、1回目、2回目、3回目、ちょっと飛んで10回目で、10回ぐらいまで講義やりますとね、共通論点も含めて、私は受験生にこう問いかけます。貸し倒れ契約金の計算方法が、まあ、まだね講義やってない人がガイダンスで聞いてるわけですから、その辺のところはアバウトに聞いていただければと思いますけどね。債権というのは3つに分けて、一般債権、貸し倒れ懸念債権、破産構成債権に分けて、で貸し倒れ契約金の計算方法が財務内容評価法とかキャッシュフロー見積法とかそういう計算あるけど、あれ共通論点の5回目あたりにやったよねって言った時に、それがパッと思い出せるかどうかっていうのが本試験の合否を分けるわけです。もっともっと言っちゃうと、有価証券だったら会計基準によって、会計基準というのがありましてね、世界の会計を統一するための平成11年から適用されておりますけどね、その中に金融証券に関する会計基準なんてあって、ぜひ初めての会計基準というのがありますので、書籍で Amazon かなんかで調べてください。結構最初は売れてました、私が書いた本ですが、初めての会計基準の改訂版が出ましてね、今32もあります。それが試験に必ず出るんですが、その中に金融証券に関する会計基準があってね、これが7回目の授業で売買目的有価証券、回数は適当ですからね、満期保有目的の債権、関係会社株式、子会社関連会社株式、これを関係会社株式という、それ以外の株式をその他有価証券で、評価方法が違うんですね。評価というのは BS 価格、貸借対照表価格の決定方法が違う。これ覚えてますかって言った時に、んなんてうなってるようでは困る。減価償却の方は定額を定率を給数法生産高比例法ってあるけど、大丈夫とかね、対象給付は減価方式を用いて割引計算をするとか、何とかもうこのぐらいにしておきたいと思いますけれども、言いたいことを言います。10回ぐらいまで講義やりますとね、そういった内容がずらっと並んで終わるわけですよ。新しい会計の処理とかね、資産除去債務会計とかね、ストックオプションなんて、そういうのもどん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 出てくるわけですね。で10回目基準にして、20回目基準でもいいんですけどね、2回目やったことも3回目やったことも7回目やったことも全て頭の中に均等に入れておかないと、試験は何が出るかわからない。理論も計算も同様です。ということで私の講義方針としてはですね、これは受講生の、受験生の努力によることが、ほとんどですけどね、ただ私はそれを促すということにつきますけどね、10回まで講義進んだけれども、今までやってきたことに関して知識の均等化と、私は自分の書籍にも書いております。
中央経済社会計人口数ウェブっていうのがあるんですね。そこにも原稿頼まれるんでよく書いてますけどね、初めての人へのアドバイスなんて形でですね、知識の均等化図れてますかっていうことですね。各種いろいろな論点がありますけど、同様な引き出しの中に頭の中を引き出しというイメージですとね、同様の知識をさっと取り出すことができますか、つまり、全ての回でですね、知識が均等でないといけないということです。したがって決算整理事項というのが総合問題で、簿記論も財表もありますけれども、今、総合問題 100% 出る財表ね、現金に関する事項、貸倒れ契約金に関する事項、有価証券に関する事項、減価償却に関する事項とかね、そういう論点が、全て均等に出してないと点数が合格点拾えなくなるんですよね。だからむしろ私の講義方針としては、端的に言わないと時間がかかりますので、52回まで知識の均等化を図る努力をしながら講義を、また知識の均等化を図れているかどうかということを確認をしながら、講義を進行していきます。で、財務諸行論に関しては理論と計算ありますから、両方とも知識の均等化、特にね、講義を受けないとよくわからないところもありますけど、計算の方にウエイトを置いて、で計算がわかると理論がわかるんですね。まあ、そういう方法で知識の均等化、計算優先で理論後、まあ、そんな形で講義をパーフェクト講座というのは進行していきます。さて、52回の講義が5月の初旬、4月の末に終わります。すると今度は確認しなきゃいけない事項、これが知識の均等化を第1とすると、第2、過去問が解けるか。今52回終わると過去問が解けるはずなんです。全ての過去問に出た内容に関してね、未来こんな問題出ちゃったっていうのは結果論で、過去に出た問題は、全て解けるようにということで、52回の講義プラス当連でね、4月の末までをこなしていくということですね。で、その時に過去問が解けるかどうかっていう確認をするということですね。で、直前期にはですね、過去問をつけます、テキストに。で、また個別問題集、総合問題集なんていうのも、もう膨大なボリュームの問題がテキストの他に、送られてきます。で、その時に、過去問の問題を解いてみる。過去問の問題が時間を関係なくですね、過去問の問題が解けた、まあ、5分で解けなきゃいけないところを15分でもいいから解けた、過去問を解ける能力が持ってるかどうかということの確認をするのが、5月の初旬から中旬ぐらいまでですね。全ての過去問解く必要はありませんけど、でも過去問ね、直前問題集には全部過去問載ってきますので、ここ数年のですね。よって第2の目標は、過去問解放力が確認をする、過去問解放力が身についているかどうかということを確認することですね。過去問が解けるんだったら受かるだろうっていうことになります。これが5月から試験直前まで続くわけですけれども、第3、過去問が解ける、でも実際に過去問レベルの本試験レベルの当連の問題やった、過去問解けるのになんだよ、30点しか取れない、40点しか取れない、これが実際の現実です。それはなぜなんだろう、過去問が解けるのに50点もいかない。それがそういう意味で直前期というのがあります。つまり、財務諸行論試験時間は2時間あります。理論と計算入れて2時間です。ということは、過去問は解けるけれども、2時間以内にどのくらい解けるかという問題が出てくるわけですね。だから私の最終目標として大きく3つですよ。均等な知識を身につけること、
2番は確問ができるかどうかという確認をすること、確問解放力と呼んでおります。で、第3が本試験に突入する前、時間内解放力ってことですね。だからテクニックとか、まあ、テクニックっていうとね、悪い意味で捉える人もいますけどね、時間を節約するその解き方をテクニックと呼んでるわけですね。それを直前期で説明するわけです。ある問題なんかね、取得原価の逆算なんて方程式でやると5分かかりますけどね、電卓でやると冗談抜きで3秒でできます。だから今日極端な方法で言うと、そういうぐらいね、時間の節約をできる方法というのを紹介するのが直前期ということですね。まあ、そんな形でですね、財務諸表論のパーフェクト講座というのはですね、初心者、初学者を対象、初心者というのはね、簿記ゼロ、初学者というのは簿記は多少知っている、借り方貸し方は知っている、まあ検定でいうと3級、2.5 級ぐらいまで、そのぐらいをスタートラインにしてテキストを作ってありますので、そんな形でですね、初学者を対象にしてパーフェクト講座というのが直前期まで、対象として講座のカリグラムを組んであるということですね。で、あと年によって私の口調もやり方も、また試験員の先生が変わるとね、その先生の個性を、まあこれは私の特権でね、学者の中に混じることがしょっちゅうありますので、情報は、もう試験問題は知ることはできませんけどね、現在の話題となっている内容というのは伝えることはできるということですね。まあ、そんな形で、パーフェクト講座というのを1年間、受け持ちますので、まず、合否は皆聞いてる人の努力ですけどね、ただ私はその努力、可能性を高めるために私が講義の中で助言をするっていうふうな形で捉えていただければと思います。これにてパーフェクト講座についての簡単な説明を終わりまして、今度はね、惜しくも、1年やってもうギリギリでダメだったなんていう人ね、こういう人が上級講座ということになります。で、上級講座の人はね、運も実力のうちっていうことをよく言いますけどね、運がなかったっていう人もいるかもしれません。実力はあったと、そのために、上級講座というのはですね、カリキュラムというのは、違う形で構成されております。講義の回数8回それから開放講義っていうのもあるんですけど、これはですね、初学者がやりました当連8回分をですね、2回分を2時間で解説する、それから上級用の本試験と同じレベルの当連を4回やる、で5月以降はね、講義6回公開模試入れて10回のパーフェクト講座の人と同じ当連を受けるということですね。で、4月までの、まあ、正確に言うとね、12月に合否が決定してから4月までの講座だから多くの回数はできませんけど、全体の、講義の方法だけ言ってみます。もう知識の均等化はね、当然に図るわけですけどね、上級、試験で失敗したなんていう人はね、計算もあれば理論もあります。ただ、こういう形で計算と理論を分けてるっていうのを上級講座の人、受けようかなっていう思ってる人に伝えたいと思います。理論中心にテキストはこなしていきます。今理論の試験範囲と言われる ところをね、総復習という形で、すごいボリュームですね。ページ数にすると500ページぐらいあるところを8回ぐらいで終わらせるっていう猛烈に早い。ただ ね試験年度によってはですね、ウエイトの、まあ、しばらく出ていない重要事項とね、昨年出たところは軽くいこうなんていうのは上級の場合にはコンパクトにもう知識はね身についているわけですから、ウエイトをかけながら理論を中心に講義をしていきます。じゃあ計算全くやらないのか
っていますね。計算もやりますが、上級でしかやらないような万が一対策の計算をやります。じゃあ有価証券だとか貸倒れ当て金だとか法人税等の計算はなんていうとね、上級の人だからその内容も分かってるわけですね。これはですね、解放講義といいました、初学者対象にした8回の討論で計算の方法ですね、解説しながら思い出していただきます。ですから、講義は理論中心、計算はですね、解放講義という討論の問題を解くことで、現金預金からね、貸倒れ当て金から有価証券から減価償却から言ったらもうみんな知ってますよね。最後の法人税等の計算まで税効果も含めて、全て、計算を討論で対策をしていくのが上級講座であるということですね。その他にやはり今の実力、時間を置いちゃってる人が多いので、今の実力を本試験に照らし合わせると自分の実力はどの程度なんだろうということで、上級討論というのを、4クールなんですね。講義2回、解放講義2問、それから上級討論1回というような形で1クール。それを4クールして上級講座というのが終わります。だから4回の上級討論があるということですね。そこで忘れているところを徐々に思い出していけるかどうかということを、自己採点でもいいし、計算は特に自己採点でいいと思いますけどね、どの程度、自分の知識が回復したかということを確認しながらですね、講義を進行していく、これが上級討論、上級講義ですね。だから上級講義は、回数は、講義8回ですから、で討論は全部で12回ですね。だから討論中心で計算を思い出してもらうわけですけどね、したがって講義回数は少ないということは、上級の人が努力することっていうのはね、理論はもう私が話したことをそのまますぐ頭の中に入ると思いますけどね、スピードは速いけど、で計算の方の討論12回を何回転できるかで、理論も入ってますからね、その本人の努力によって直前期に突入を楽にする、で今まで不足していたものの発見をすることによってより、上を目指す、そういうことのできる、講座設定になっているということですね。でパーフェクト講座というのと上級講座共通なんですけどね、最新の情報、私の持っている情報をやはり惜しげもなく上級の方の人に伝えていく、上級の人の方がね、新しい会計基準がこれからできそうで適用されるのは何年かなんてのは分かりやすいと思いますけどね、直前期もまた言いますけど、上級の人の方が早くその情報を伝えることができるということですね。まあそんな形でですね、上級講座の方を構成しておりますので、これね、私の言ったことはこのパンフレットではなかなか伝わらないことですね、それを、実践していくということですね。今ガイダンスね、聞いている時先に聞いちゃって結果が出る前に聞いているなんて人はね、なんか複雑な思いかもしれませんけれども、でも、試験というのはね、パーフェクトというのはなかなかありえません、私の経験でもね、試験日は受験勉強の途中にたまたま試験日が来てしまう、パーフェクトで、もう 100% 受かるというつもりでね、万全の体制で臨んだら、きっと1科目20年かかるかもしれません、まあ、そんな形で、可能性を高めることが、我々はね、可能性を高めることだけしかできませんので、それでもね、より高い可能性、合格するより高い可能性を求めるのが上級講座であるということですよね。まあそんな形で上級講座を構成して私も努力いたしますので、もし結果出て、再考しているようでしたら、もし私の講座をもっと聞いたことのある人だったらね、聞きやすいかと思いますので、
まあ、選択の中の一つに入れておいていただければと思います。まあ、ガイダンスなんでね、長々と細かいことまで話せませんけれども、まあ大体の内容が伝わればいいのかなっていうのがガイダンス。長々とこれで2時間も話したらガイダンスになりませんので、では、パーフェクトの人は前半を、上級の人は前後半でもいいし、後半の上級のところから、まあ分岐点がなかなかありませんけど、まあ、どこで分けるのかっていうのはなかなかありませんけどね、上級講座の具体的な内容を知りたいという人は後半を聞いていただいて、ガイダンスね、受けるか受けないかを判断していただければと思います。それではこれで税理士財務諸教論ガイダンス、担当はパーフェクト上級講座両者並木ですので、よろしくお願いいたします。ではお疲れ様でした。